はい、西アクラスの山根さん、そして綾沢ちゃんね、特別定額給付金についての呼びかけありがとうございます。で、中にはね、そんなことやっても無駄だとかね、菅に騙されるなとかね、そんなことをコメントいただくこともあるかと思うんですよ。私もいただいております。やっても無駄だと言われております。でもね、私ね、何の当てもなくこれをやってるわけではないんですよ。というのが、前回全国民に支給された10万円ってあるじゃないですか。あれってもともと一部の方に30万だったってことを覚えてません？で、あれをね、一部の方に30万じゃダメだろ。しかもこの30万っていうのはあまりにもハードルが高すぎて、そもそも失礼ながらね、この特別定額給付金30万円を希望する人っていうのは、この情報多分届いてないぞと。そういう人がこの収入ランクに落ちちゃってるわけだから、もうそんなね、審査とかなんとかじゃなくて全員に配ってしまえみたいなね、いろんな意見が出たんですよ。その時いろんな意見がどこに出たかというと、官邸なんですよ。で、私もね、その時はまあ30万か、自分には関係ないだろうと思ってました。で、私ははばかりながら所得がちょっと高いんで、特別定額給付金とかの助成金とかね、こういうのに入らないんですよ。不妊治療した時もすごいお金使ったんですけども、助成金の助の字もかからなかったんで、なんか払うだけで損だなと。助成金とか補助金とか自分には縁が巡ってこないんだろうなっていうふうに思ってましたけども、でもね、そういう時に ある方から、久保さんと呼びかけていこうよっていうふうに声をかけられて、このフォームに書いてよっていうふうに言われたんですよね。で、いろいろと打ち込んでみると、それがまとまって官邸の方に届いたと思うんですよね。そういうふうに連絡を受けてます。で、その結果がどうかっていうエビデンスは分かりませんけども、何にしても自分がやったことをね、もう全員に30万配ってくださいみたいなね、10万でもいいから配ってみさい、くださいみたいな意見書がまとまって、数万人分か数十万人分か分かりませんけども、それが結局ね、政治を動かして、じゃあもう30万円をやめて全員に10万配りましょうみたいになった時は感動しましたね。まあ、ですんでね、これエビデンスは確かにありません。その私たちのこの前回の声がそうなったっていうふうなはっきりとした裏付けはありません。でも、やるだけやったその集まりが自分たちの方向と同じようにね、結果が導き出されたっていうところでは、感動したことは事実なんですよ。ですので、私はね、やっても無駄だとかね、そんなことやって菅に騙されるなっていう意見、もちろん分かりますけども、私は、あ、声が届いたんだなと、前回安倍総理でしたけどもね、声が届いたんだなっていう実感はあります。だから今回も、その例に倣ってもう一回やろうかなと思うんですよ。だから今回はダメかもしれませんよ。ダメかもしれませんけども、どうせダメだろうとかね、騙されるなって言った方は、じゃあ他にどんな手を打てばいいんですかっていう質問に答えれますかね。私ははばかりながら答えれますよ。国は一生は助けてくれないと、困ったんだったら自分で稼げとは思うんですけども、そうじゃない事情もあると思うんですよ。だからそういうことを考えたら、あ、じゃあ少しでも動ける自分が動いて、そして自分が動くことによって動けてない人が動いていこうかなっていうふうになっていって、それが増えていけばいいなと思ったんで、おせっかいながら動画をね、しつこくやっていったんですよ。そうするとこういうふうな似た動画をね、あやさちゃんとかね、山根さんとか作ってくださって、ちょっと声がバージョンアップしたんですよね。だから一人が官邸にメールを送るのは本当に一人ですよ。でも送ろうよっていうふうに呼びかけると、その中からプラスアルファで3人5人10人とか出てくるじゃないですか。で、これを繰り返していくことによってね、数万人数十万人っていうのが出てくるんだろうな。そしてそれが結果的に無視できない声になれば、じゃあやろうかっていうふうに菅総理もなってくれるんじゃないかなって、私はね、前回の例を持って思います。ですんで、他に打つ手も見つからないし、やってみようかなっていうことなんですよ。まあそのぐらいですかね。だからね、そう思わない人は別にね、悪意あるコメント書かなくてもいいですよ。そのままほっとけばいいじゃないですか。どうせ無理だと思うんだったら、できるんじゃないかなと思う人のその行動をね、止めても何にもいいことないですよ。で、勝手にやるんで、勝手にやらしといてくださいと。将来増税があるんじゃないかって言われるかと思いますけども、増税は何が起きても将来あるんですよ。 MMT が通らない限りね。それこそ今回のことで定額給付金が出ようが出まいが、将来増税ありますからね。何らかの増税はありますよ。だからそれをね、今回のことが定額給付金が出たから、それを埋め合わせる増税だっていうふうに、そういう論理を展開されても全然構いませんけども、将来のことよりも今ね、5万10万がないことによって、
本当助かる命と助からない命っていうのを考えた時に、5年後10年後は5年後10年後の自分たちが考えればいいと思います、これは、うん、で増税をして将来世代に月を回すとか言いますけども、将来世代に月を回さないっていうのは税金だけではないです。私たちが今活躍してね、いろんなものを残してあげれるじゃないですか。考え方とか、やるだけやったんだっていう行動とかね、希望とか可能性に向かう精神とか、こういったものは将来世代にいいツケを残すんじゃないかなと思います。何もかも諦めて何もしない、知ったかぶりをしてね、どうせ無理っていう風な、そんな意思を残したいのか、それともいや結局ダメだったけどもやるだけやったんだよっていう風なね、そういった少年ジャンプみたいな根性を残していくのかってことを、私はね、うん、やっぱ少年ジャンプだなと思いますよもう燃える男の赤いトラクターじゃないですけどね、燃える少年ジャンプでいたいなという風な、50歳近い速稼塾の久保がお送りしました。山根さん、林さん、ありがとう。これからも毎日呼びかけてみましょう。しつこく動画を撮っていきましょう。では失礼します。